ご苦労様ですって言ってるお前らドリルしちゃうんだよ最近な。なんでそんな家に入れんの。ここでドリルしなきゃいけない。ここではいドリルして、さっきやっちゃったからもうしねえな。最近はほんとドリルしてんだ。じゃあもうさっき微妙にやったからな。ドリルしてドリル失敗じゃねえか今日は。失敗じゃねえかよ。いいよ。じゃあお水ペンペロして。はい、偉い。よし。はい。じゃあお疲れ様です。